日の新幹線本当にいつも通り走ると思ってる。いきなり不安を煽るじゃない。何が起きてるの？ 6 月2日夜から3日終日にかけてが要注意なんだよね。台風6号の影響で東海道新幹線に乱れの恐れがあるのだ。でも計画運休はまだ決まってないって聞いたわよ。そこが落とし穴なのだ。決まってない。安心宣言じゃないのだ。急に運転見合わせ、行き先変更、運休が出る可能性があるって話だね。出張も旅行も駅に行ってから積むパターンじゃない。そう、新幹線の怖さは止まることより止まる場所なのだ。東京に戻れない、名古屋で泊まる、新大阪まで行けない。予定表は白黒なのに現実は灰色だらけね。だから今日は2日と3日に動く人向けの作戦会議なのだ。通勤、出張、旅行、家族の移動、どれも判断が遅れると辛い。まず知りたいのはいつ動くのが一番危ないかよ。結論から言うと2日夜から3日いっぱいは余裕を削らないことなのだ。特に夜の移動は代わりの手段が一気に少なくなるよ。終電に全てをかけるのギャンブルみたいね。しかも相手は天気。こちらの気合はほぼ効かないのだ。今回はなぜ止まるのか、どう判断するのかを順番に見るよ。駅で途方に暮れないための動画ってわけね。まず新幹線はどうして台風で止まるのか見るのだ。新幹線って強そうなのに風や雨で止まるのね。速い乗り物ほど早めに止める判断が大事なんだよ。大雨で線路周辺の安全確認が必要になることがあるのだ。雨そのものより地盤や川の状態も見るってこと。その通りなのだ。線路だけ見て走れるわけじゃないのだ。強風も問題だね。橋や開けた場所は風の影響を受けやすい。台風の日にビニール傘が裏返る感じを巨大版で考えるのね。そう考えると分かりやすいのだ。安全側に倒すしかないのだ。それに東海道新幹線は本数がとても多い路線だよ。一本止まるだけで後ろが全部詰まる感じ。まさにそれなのだ。細いホースに水を流しすぎる感じなのだ。一部区間の見合わせでも前後の列車に影響が広がる。東京だけ晴れてても途中が荒れたらダメなのね。出発地の空だけ見て判断するとかなり危ないのだ。到着地、途中区間、車両のやりくり、全部つながってるからね。新幹線って一本ずつ独立して走ってるわけじゃないのね。だから運休より前に行き先変更や遅れが出ることもあるのだ。名古屋泊まり、途中駅で待機、折り返し変更みたいな形だね。それ乗る側からするとかなり予定が崩れるわ。次は今回特に警戒したい時間帯を整理するのだ。ポイントは6月2日夜から3日終日だね。2日の朝や昼より夜の方が危ないの。発表では2日夜以降の影響が特に意識されているのだ。ただし天気は前後するから昼なら絶対安全とは言い切れない。仕事終わりに乗ればいいやが危ない感じね。夜は止まった後の選択肢が少ないのが問題なのだ。ホテルは埋まりやすいし、在来線やバスも乱れるかもしれない。タクシーに乗れば解決って距離でもないものね。東京から名古屋までタクシーは財布が台風より荒れるのだ。出張なら2日の夕方までに移動するか、3日は動かない判断もある。旅行なら全泊や1日ずらす相談が必要ね。家族を迎えに行く予定も無理に合流しない選択があるのだ。特に子供や高齢の家族は駅で長時間待つだけで消耗する。駅は休憩所じゃなくて移動する人が集中する場所だものね。運転見合わせ中の駅は情報も人も一気に増えるのだ。落ち着いて判断するには駅に行く前の準備が勝負だよ。つまり改札前で悩むのは遅いってことね。その通り。悩むなら家や職場で悩む方が強いのだ。次はやりがちな勘違いを潰していこう。まず一番多い勘違いは運休発表がないならいける。それは危ないのだ。発表がないのはまだ読みにくい場合もあるのだ。急な見合わせは名前の通り急に来るからね。2つ目は指定席があるから大丈夫かしら。席は守ってくれても線路の安全までは守れないのだ。列車そのものが運休なら座席番号はただの記念番号になる。悲しい記念品ね。スマホ画面を見る目が遠くなるわ。3つ目は駅員さんに聞けばなんとかなるなのだ。駅員さんも発表されている範囲でしか案内できないよ。魔法の裏ルートを持ってるわけじゃないのね。
むしろ公式アプリや運行情報の更新が一番早いことも多いのだ。ただしスクリーンショットだけ見て安心しないでね。情報は古くなる。4つ目は少し遅れてもつけばいいという甘さね。遅れと運転見合わせは別物なのだ。止まると時間が読めないのだ。再開してもすぐ平常運転に戻るとは限らない。道路の渋滞みたいに詰まりが後から効いてくるのね。5つ目は帰りだけ何とかなると思うことなのだ。行けても帰れない。帰れても翌朝に響く台風移動の典型だね。日帰り出張が一泊サバイバルになるやつね。だから次は実際にどう判断するかに進むのだ。でも本当に大事なのはここから判断基準を持つことだよ。ただ怖がるだけじゃ予定が全部止まっちゃうものね。まず移動の目的を3段階で分けるのだ。絶対必要、できれば必要、延期できる、この3つだね。会議はリモートで済むのに無理していくのは違うわね。出張なら先方と早めにオンライン切り替えを相談するのだ。旅行ならホテルやツアーの変更条件をすぐ確認しよう。キャンセル料が怖くて粘ると交通費と体力も失うかも。次に代替ルートが本当にあるかを見るのだ。在来線、高速バス、飛行機、車、台風の日は全部影響を受ける。新幹線がダメなら飛行機が通じないこともあるのね。台風は交通機関を襟好みしてくれないのだ。3つ目は到着後の予定にどれだけ余白があるか。到着して10分後に商談開始みたいなのは無謀ね。台風の日は予定の前に余白を置くのがマナーにもなるのだ。相手も同じ天気の中にいるから早めの連絡は助かるよ。家族の移動なら誰がどこで待つかを決めておきたいわ。駅で合流できなかった時の待ち合わせ場所も決めるのだ。結論、動く勇気より動かない判断の方が役に立つ日がある。それ仕事にも旅行にも刺さる言葉ね。ここからは切符とお金で慌てないための話なのだ。運休したら切符ってどうなるの？そこ大事よ。基本は買った場所と切符の種類で手続きが変わるよ。駅で買った紙の切符、ネット予約、旅行商品で違うのだ。全部同じ窓口で一発解決ではないのね。ネット予約ならまず予約サイトやアプリの案内を確認しよう。列車が運休した場合、払い戻し対象になることがあるのだ。手数料なしになる場合もあるけど条件確認が必要ってことね。そう、自己判断で先に捨てたり改札を通ったりしないでね。紙の切符は証拠そのものだから大事に持っておくのだ。財布の中でレシートと一緒に丸めちゃダメね。遅れの場合も特急料金の扱いが変わることがあるよ。ただし細かい条件は必ず公式案内で確認してほしいのだ。ここで断言しすぎるとかえって危ないものね。旅行会社のパックなら鉄道会社だけで完結しないこともある。ホテルとセットの予約は旅行会社の規約も見るのだ。面倒だけどここを見ないとお金の被害が増えるわ。あと変更するなら満席になる前に動く方がいい。みんなが同じことを考えた瞬間、空席は一気に消えるのだ。迷ってる間に選択肢が細っていくわけね。次は家族や旅行で困らない具体的な備えだよ。まずスマホの充電、これは冗談抜きで命綱なのだ。運行情報、地図、連絡、支払い、全部スマホだものね。モバイルバッテリー、充電ケーブル、予備の連絡手段を用意しよう。子供連れなら軽い食べ物と飲み物もあると助かるのだ。駅の売店も混むし売り切れることがあるわよね。薬、メガネ、保険証の情報もすぐ出せる場所にね。荷物は少なめが正義なのだ。大きすぎる荷物は判断を重くするのだ。移動できない時大きいスーツケースは急に敵になるわ。高齢の家族には駅で長く立たせない計画が大事だよ。早めに座れる場所、泊まれる場所、帰れる場所を考えるのだ。ホームで待ち続けるのは体力も気持ちも削られるわね。合流予定なら第1候補と第2候補の待ち合わせ場所を決めよう。改札前が混むなら駅ビルの入り口や近くの建物にするのだ。ただし外を長く歩く場所は避けたいわ。台風だもの。宿泊の可能性がある人はホテルの空きも先に見ておこう。当日夜に探すと値段も距離も厳しくなりがちなのだ。家族には行けたら連絡じゃなくて何時に判断と伝えたいわね。例えば夕方5時までに決めるみたいに締め切りを作る。判断の締め切りがあるとずるずる駅へ向かわずに済むのだ。最後に
今回の見方をまとめましょう。1つ目、2日夜から3日終日は予定に余白を作るのだ。計画運休が未定でも急な見合わせや運休はあり得る。未定は安全じゃなくてまだ変わる可能性がある状態ね。2つ目、駅に行く前に公式情報と代替案を見るのだ。出発地だけじゃなく途中区間と到着地の状況も確認しよう。晴れてるから行けるは新幹線では通用しないわね。3つ目、切符、宿、家族連絡は早めに整理するのだ。変更や払い戻しは買った場所と条件で扱いが変わるよ。紙の切符も予約画面も慌てて消さないことね。台風の日の移動は本庄より段取りなのだ。早めに決めた人ほど仕事も旅行も守りやすい。動くことだけが正解じゃない、動かない準備も正解なのね。新幹線は便利だけど自然相手には無理をしない乗り物なのだ。予定を守るために予定を変える、この発想が大事だね。駅に着いてから考えるより今ここで考える方がずっと強いわ。2日と3日に動く人は今のうちに一手先を決めておくのだ。前倒し、延期、オンライン化、宿の確保、選択肢は早いほど多い。迷ったら自分だけでなく待っている人の負担も考えたいわね。あなたなら前倒しと延期どっちを選ぶ？